起きたんだお兄ちゃん。ん？ああ。どうした、歩？何か見えるのか？荷物持つか？大丈夫だよ、これくらい。やっと着いたな。静かそうなところだね。静かっつうか、田舎というか。けど、ま、空気も綺麗だし、歩の体には良さそうだな。山彦駅からはバスで1本か。あ？お、歩む、あれに乗るぞ。うん。いいタイミングでバスが来てよかったな。ねえ、お兄ちゃんはこの山彦町って前に来たことあるんでしょ？ああ、昔一遍だけ親父に連れられてな。その時泊まったよろずよって旅館に僕たち下宿させてもらうんだよね。ああ。ねえ、そこってどんなとこなの？え？ああ、俺も昔一回泊まったっきりだからあんまよく覚えてないけど、確か昔の建物そのままで、前には綺麗な川が流れてて、そんで庭には緑がいっぱいで、初めて来たのにどっか懐かしい感じがして。なんでも親父が先代の女将と知り合いで、それで俺たちのことも引き受けてくれたらしくて。そうなんだ。アイム、どうした？もしかしてこのバス、よろずよと反対の方に向かってるんじゃ。え？だって、よろずよ前は山彦方面行きって。あ？お兄ちゃん、次のバスって1時間後かよ！田舎恐るべしだな。バス来ないね。あの感覚だからな、まだまだ来ない。見て見て、お兄ちゃん。どうした、歩？
え、猿？おいでおいで。お兄ちゃん来たよ。お猿さん来た。おお。あ、そうだ。確か食べかけのお菓子が。あ、こら！おい、待て！お兄ちゃん！舐めやがって。よし、これぐらいの深さなら。バカにすんなよ。くそ、チョコバカすんじゃねえ。よっと、よっ、よっ、はあ、手間かけさせやがって。いってってって。お兄ちゃん、遅いな。迷子だな、こりゃ。あ、ここって、まさかクマとか出たりしないだろうな。で、女の子？あ、うん、女の子です。ふーん、それで迷子になっちゃったんだ。面目ない。ところで君はどうして？私は山菜摘み。天ぷら、おひたし、酢味噌和え、お味噌汁に入れてもいいし、あとおこわにすると美味しいんだよ。そうなんだ。ここを向こう岸に渡ってまっすぐ行くと分かれ道があって、そこを下ればふもとのバス停までは一本道だよ。悪いな、わざわざ案内してもらって助かったよ。お礼なんて。困ってる人がいたら助けるのは当たり前だもん。それにあんなとこうろうろしてて熊と鉢合わせしたら危ないし。やっぱ出るんだ熊。じゃあ今から見本見せるからね。ちゃんと見てなきゃダメだよ。よっ、ほっ、はっ、どう？ちゃんと見てた？いや、見てない。あ、いや、見たけど、見てないから。